ミルカミルカと申しまして、南米の音楽を演奏させていただいてますグループです。今日は東部三島の方から、来させていただきました。今の曲は「意味自体お嬢さん」という、曲なんです。ちょっと激しい曲だったんですけど、次はですね「中女の花の咲く頃」失恋の歌なんですね。男の人が女性に振られちゃうんです。で最後に「また会いましょうね」と。でもその中女の花の咲く頃に会いましょうという花なんです。実は中女っていうのは秋の方でじゃがいもを乾燥させた保存食なんですね。ですから乾燥させた保存食の中女には花は咲きません。中女の花の咲く頃にまた会いましょうとかもう会えませんねという、そういう曲なんですよ。悲しい歌なんですけど明るくなっております。
ジャンルでございます。コントが飛んでいくは知ってる人、あ、わかりますね。あと数曲後で出てきますので、よかったら聞いてください。多分皆さん、午前中終わってたと思いますけど、今日はね、クジャクさんが散歩してます。私はここに来て、クジャクの散歩を初めて見ました。今まで檻の中しか入ってない動物がね、散歩してます。面白いですよ。可愛いです。なかなか見られないけど、よかったら見てください。じゃあ次は、この楽器はケーナと言います。どんな楽器でしょうか。じゃあ非常に単純な楽器で日本の尺八と一緒で、ただ竹の管に穴を開けてこういう字型に削ってただけの本当に単純な笛です。大きいのから小さいのまであります。ケーナです。特にこれがメロディーを吹くんですね。で、次の曲はベラティあなたのもとへという題名の曲なんですけども、このケーナの二重奏をお聴きくださいませ。ありがとうございました。ベラティという、曲ですね。歌がなかったんですけれど、めでたい席で、みんなで踊る曲だそうです。はい、それでは続きましてですね、また歌がないんですけど、カチャルパリというボリビアの方のですね、伝承曲で、しっとりしたメロディーが何回も何回もですね、繰り返して、結構日本人も好きなメロディーじゃないかなと思うんですけれど、しっとりと、お聴きください。カチャルパリという曲を、お聴きさせていただきます。
はい、ありがとうございました。カチャルパリというですね、伝承曲、ゆったりと聴いていただきました。それではですね、続きまして、高原のどこかでという放題、2本目がついてるんですけれど、これもやっぱりボリビアのですね、伝承曲、これにですね、日本のグループの女性グループがやってる、グループをですね、歌詞をつけて歌ってます。それをですね、私もやらせてほしいということでやらせていただいてます。でこの歌詞の2番の途中でアルパカの群れが見えていて、そこでシークの音が聞こえる。アルパカは皆さん最近テレビでコマーシャルとかでご存知ですか？アルパカ知ってますか？ヤギみたいなやつ。あの辺にもいない？山です。いますよね。だから皆さんアルパカもいます。ぜひ見ててください。でそのアルパカの声とシークの音が聞こえてくるという。シークはこれ普段サンポーニャって言ったりするんですけど、これがシークの声ですね。この素朴な音をちょっとお楽しみください。
不安定だったので、こういうマイクとかを使わずに生音でちょこっとやらさせてもらったんですけど、その時はまだ大村山もガスかかってて見えなかったんですが、今私たちの後ろでバックコーラスのように背中にいてくれて、あの上歩いてる人見えますか？私はさっき見えました。今ちょっと見えなそうですね。ここサボテン公園は今年で55周年だそうです。すごいですね。おめでとうございます。55って書いてある。ねえ、中村さん。56だそうです。このお父さんと同じ年です。一緒です。
われるんですけど、これはヤギの爪です。ヤギの爪がコロコロ落ちてるから、それを拾って乾燥させてつなげて音を出してる楽器です。チャフと言います。チャフなんですけど、よく2つ使うからチャフって副唱通の S が出てます。お付き合いくださいましてありがとうございます。次は最後の曲、代表的な「コンドルは飛んでいく」をお送りいたします。
アイスクリーム美味しいです。よかったです。美味しかったですね。お茶が入ってますね。中村さんからお手がかりしたんで、あと1曲やらせていただきます。じゃあ次はシュナパッタってシュナパピータっていう曲です。チャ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 ハッってやりますので、このお父さんがこうやって準備、手をこうやったら準備です。はっ、一緒にやってください。最後は音楽一緒に楽しみましょう。
とうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。終わりです。あら